キオジャンボが帰ってきました。これでユキオジャンボはあとリボンちゃんが帰ってくれば全部揃います。これは昨日帰ってきた2番号ですね。もう昨日のうち帰ってきた後はね、すごく毛並みも整って、いい状態ですね。これは22番の後で、この胴腹が今帰ってきた、これが40番っていう後ですね。サブロンの34番は疲れ切ってます。でもよくね帰ってきてくれますね。